日本神奈川県横浜市港北区、岸根町。岸根町は、神奈川県横浜市港北区の町名。定番を持たない、単独町名である。住居表示未実施区域。港北区南部に位置する。北で、新横浜一丁目、鳥山町、東で篠原町、南で、神奈川区六角橋、西で三枚町、片倉五丁目と隣接する。 学校用地及び公園用地が面積の半ばを占め、他は小規模の商店及び住宅が占める。岸根町は1889年4月1日に町村政志向で吉珠郡小机村大技岸,岸根となる。1927年10月1日に横浜市に編入され、岸根町として新設された。2021年7月31日現在の 世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。岸根公園駅付近で東海道貨物線が交差するが、駅はない。 また北部に、東急新横浜線を建設中だが、駅はない。横浜市営、バス39系統の岸根、岸根屋と岸根山農家の各停留所及び同じ横浜市営、バス291系統の岸根公園前、停留所がある。町内の警察の管轄区域は、以下の通りである。ありがとうございます。